僕が悩んだってことは人生で一回もなくて、はい、あの思ったらすぐ動くっていう、はい、あの時動いておいたらよかったっていう動かない悩みって一生続くんですよ。顔に全部悩み書いてあるんで、はい、お前の別に質問いらないから俺は勝手に喋るわ、はい、2つの顔を作るのしゃあないよな、うん、俺はそれが昔からやってるんで、もう家に帰った瞬間に女だとか恋愛だとか全て拒絶してきたから、子供にはてめえ絶対にお前が成人して社会に出て自分で稼げようになるまで女なんかと絶対付き合うこと許さないからなっつって、ずっとガキの頃から言ってる。でこっち来ると何がエロいんだっつってどっちが本物やんないみたいな、それ慣れっこになっちゃったんだけど、俺なんかねシフトチェンジみたいな形で切り替えられるらしいんだ。お前不器用そうだもんな。できないですよね。お前みたいな変態監督たちは家庭でどうしてんだろうね。自分が怖いのが、そのそういう変態監督でずっとやり続けてる人がいないっていう。どっちを？制作を？家庭を？制作、まあ、続けている人がちょっとそれ一本っていうか。あと家庭崩壊する人多いよね。そうですね。やっぱその破滅願望みたいなものを持って作る、うん、そのタイプの人っていうのがあって、それがちょっとリボルバー引けなくなるっていうところがあるんですね。これ失敗してリバレッジいっぱいかけて失敗してもいいやっていう、その崖飛び込む精神がちょっと弱まるっていう。俺ね、俺みたいな凡人から見るとお前ね、いくらでも薄めていいような気がする。かなりヤバいからお前。だって会う人間、うちの社員全員お前のことヤバいって言うだろ。ダメ人間って言うだろ。言わなかったのは神さんぐらいだよな。まあそうですね。まあそうかもしれないです。まあそうですね。かなり濃いから、かなり薄めてもお前の匂いなくならないような気がする。逆に言うと薄まったことによって体臭がついてくれるかもしれない。そのぐらいお前という人間はかなり特殊なんで。あのさ、野菜ジュースに葉っぱ一枚毒ダミの葉っぱ入れて飲んでみよう。1枚、臭くて飲めないっていう、もしくはカメムシカメムシ1匹入れて巻いた時に、それを100倍に薄めてもこれ変な匂いがする、味がするっつって、感染のいい人はカメムシこれいらんでしょっていう、すごい悪あるよ。だから薄れた方がいい。お前の神さん救世主だよ、今日と。で、子供まで産んでくれて。そうですね。それだから選んだかもしれないです、ね。うん。で、そのうちやっていくうちに、使い分けができるようになると思う。あ、こういうふうに分けりゃいいんだっていう。とは言っても、薄れていくと思う。でも、お前は薄れた方がいいっていう。ある意味さ、VR でさ、少し薄れたんだよね、きっと。あ、そうですね。あの表面が限界があるから、はい、お前の本当にやりたいことの10のうちの3つしかできないみたいな。そうですね。10やると誰もついていけなかったんだよ。でお前自身も10やるとしっちゃかめっちゃかになって。その通りです。俺がお前にアドバイスできるのは、お前はもしかしたら日本一の変態。なんか変態って何かあれだってね、世界の雇用語になってんだってね。そう、
うん、ポルノの、エロのことを変態っていうっていうというのは外人の何か何割かはその言葉知ってるっていう。かっこいいじゃん、日本の変態。お前がさ、そこでまっとうな人間になろうと思ったってまっとうな人間には絶対かなわないんで、お前のその変態というキャラクターはお前の最大の武器なんで、なんだけどもその武器が強すぎてお前すらも殺してしまうかもしれないっていうぐらいやばいと思ったよ。こいつ打ち首になったらそのうち変質者としてどっかで捕まったっていうニュース聞くんだろうなっていう。今までなんか自分がこう続けられたのはなんかやっぱ自分の自分一人じゃない、まあ、本当自分がダメだっていうタイミングでここで起用してくれるみたいなことをやってくれる、まあ、プロデューサーというかそういう方々がいて、やっぱ自分今後はどうなんですかね、自分でもプロデューサーとしてやっていけばやっている自分も必要なのかっていう。目いっぱい家庭でいい旦那いいお父さんを演じきる努力をすると、それがだんだんお前の中に浸透してくる。そうすると作品も違う色になってくる。その時にお前の心配は売れないんじゃないかって部分なんだろうけど、もともと売れなかったんだし、今がたまたま宝くじに当たったって世界 でそこでまともな人間生活ができると、制作ができなくてもうちの中にポジションあるかもしれないし、どう転んでも問題ないわけがするんだけどなそこであんのがそのお前の変態性がって部分なんだけど、俺それもね薄めるっていう、これは俺作品を売っていくにあたってさっき語ってたんだけどね、うちインディーズで始まったでしょと、でコーナー客が300円400円でレンタルで見てもあの興奮しないっていう客がその1万でも2万でも払うから興奮するのを見せてくれっていう。ただこれは世の中多くの人間はほとんどが望まない AV でもそこでスタートするしかなかったっていう部分で、かなり濃い AV を作っていくっていうものをやってうちのブランドを作ってきた。そこでそのツタヤとかレンタルを下ろすようになってくる。そうするとセルの人間が例えば10万人いるとするならば、こっちレンタルに100万人いるわと。俺はメジャー志向なんで、こいつら捨ててこっちに来たかったわけ。その時にレンタルのファンから気持ち悪いって言葉をよく聞いたのよ。例えばザーメン百発コックンとか10発ぐらいだったら分かるんだけど、あれ気持ち悪いよなみたいな。でメジャー化していくんであたって何のことはない、カルピス薄めやればいいんだ。カルピスを現役で飲んでる連中たちが10万人いたんだけども、これを水で割って缶に入れて出してやると100万も売れんじゃねえのかっつったら100万も売れるようになったみたいな。ここでいいのが濃いの薄くはできる、薄くを濃くはできないんだよね。で俺がお前に保証してやるのはお前濃いから、で家庭持って目いっぱい薄めてみと。で3年後にお前の作品見て、さすが薄くなんないねとか言うのか、ちょっとやべえか、本当にやばいなと思ったら平成とかにしてあげるから。だいたいね、お前に生まれてきた時点でもうお前は、ね、心配しても無駄だから。そういう中においてはいい会社を選んだことによって一時といえどもお前は幸せになるかっていう。お前みたいな人間はね、その発想が重要だと思うね。死ぬまでの間に一回でもいいからいい思いしたいっていう。だってそうだろう、お前大学卒業するまで何か自分のことを恨んで生きてたんじゃないのないか。なんで俺はこんな自分なんだっつって。そうっすね。そんなことない。いや。華やかな時あった。一回だけあったかもしれないですね。どんな時？高校時代に、うん、漫才師を目指してて、うん、でちょっと漫才
まあ、M1 とかも行ってて、うん、割と、うん、3回戦まで行けて、うん、でちょっと文化祭学校でもちょっとユーチャーされたみたいな、うん、なんですけど、うん、その時は割とあすっごいわかる。今からでも遅くないから、エロビデオ監督が漫才師に転向つってもうね、持ってるもんなのよ、努力するもんじゃないのよ。で、多くの場合が持ってる人間に持ってない賢い人間が組んで、こいつに第一段階のロペットで引っ張っていかせて、で、そこまでに知名度とテクニックを増して司会業になっていこうっていう。一番分かりやすいので言うと春日と若林、若林はすごい優秀で頭の切れる子だけど持ってないのよ、見た目から何から。あの子が一人でやろうと思って無理なのよ。でそれに対して持っている春日がガーッと引っ張ってくれたわけ。お前は引っ張るわね、完全にこの生まれながらのね、一歩間違えたら本当に言われるようなものって、あの世界で生きていくのには必要なのよ。でそっからだんだん落ち着いていっちゃう。落ち着かないと MC になっていけない。で最後生き残るのは持ってない人あ、分かるよ、すごく分かる、ほんとそっちに。だから似てるよきっと。あっちで大切する人間、AV 監督になっても大切するわけ。ちょっと似てるかもしれない、うん、絶対にあるのが、一般人は自分が思い浮かばないものとしてお笑いを聞いてるし、エロを見てるっていう他伝で、凡人はすごいフリー。俺の最大のコンプレックスは自分が凡人だっていうところだった。最近野本さんから、あんたほどの変態はいないって言われて、いや、薄々は思ってたんだよなっていうそのエロというものに対して最も興味がないという部分が変態っていうっていうのを理解してきたんだけど、お前みたいな分かりやすい変態というか、変態っていうのはそのやらしいとかじゃなくて変わり者っていうね、そういうところがお前の制作者としてハマるといいなと思ってたんだけど、ハマんなくて心配だったんだけど、でそこでお前によくしてくれたっていうのが、うちの子たちって AV 会社に勤めたのにみんな凡人なのよ。なんでっていうと、俺人間としてまともな人間採用しようとしたから。で AV 業界にまともな人間を増やすことによって AV 業界の色を少し薄めようと思ったの。AV 業界がダメな業界って言われてるのは、ダメな連中が集まってくるだろうと、まともな人間を増やせば少しはマットになるんじゃないのかっていう意味で、僕ボンドン、うちがなかったら入らない新卒取ろうってやったわけよ。まあそういう中にお前みたいなラッキーってやつも入ってきたんだけども、で彼らはそこでやっぱりコンプレックスがあるのよ、普通だっていうと。そういう変わった人間をみんなで応援するって文化がデマンドあるんですよっていううちの文化で、お前は多少救われたのかなと。でなきゃあの頃特にクビになったやない、もう一番になってな。俺たち AV 屋はよく言ってるのが、 AV 屋を演じきんなきゃいけないっていう、ダメなやつらがくだらねえ下品なもん作ってんだろって言われてる。いやそうは言ってもとか言い返さずに、そうなんすよ、すいません、また下品なもん作らさせていただきましたっていう役を演じきるっていう。そうですね、うん、っていうか、全ての変わらない現象は、自分の環境は全部プラスに考える習慣、これ俺ね達人らしい。ああ失敗してよかったっていう、この間で言うと、この人生相談、店が前日になって貸さないって言われる、その瞬間にこれを良かったと変えようっていう、あ良かったんだと、何が良かったんだろうって考えた時に、無理やりまた頭でえらい金を使おうとしてた、まずはどうなるか分かんないものを金を使わずに始めるっていうに切り替えよう。あぶねえ、あそこ断られなかったらまた俺大金使ってたんだよっていう、そうしたいしたいじゃなくて、起きたことをプラスに考えるために自分の行動を変えちまえばいいっていう人なんだけど、
お前そういうの苦手そうだよなって。マイナスをそのマイナスによりなんか強く思い込んでマイナスになっちゃうっていう。でもそういうのね、幸せな家庭気づくとね、治ってくるような気がするよ。家庭がね、幸せな匂いかしないかでね、その人間大きく変わると思うよ。あとあんのがね、うちの親父はダメなんだからって周りに思われると、その役演じやすくなる。そう、多分飲んだくれのジジイとかはあれ、その役に演じやすくしてったのよ。俺いい父親像をずっと演じてきたから、今更ってできないんだよ。もうでもそれ慣れてきちゃったし。ただ面倒くさいお父さんって今こいつの娘には言われてるけど面倒くさいんだって、いちいち変なこと言うからあの反抗期なるとわっと近づいていくわけでこうやって触ったりとかするとかハーってやられる。でその時に何言うかっていうと、でひどいこと言われて、後でね、あの時パパにひどいことしたなって気がつく時があるだろうけども、パパはあれはあれで楽しかったから反省しなくていいからねって気がついてない今の娘に言ってるっていうすごい先を思って娘がちょっと変な人らしいなんかわけわかんないこと言ってる人っていうで嫌うと寄ってくし、そういう親父像を俺作って演じてきたのよ。で周りがそう思うとどんどん演じやすくなる。なんでスタートが重要みたいだね。お前いい親父像っていうのを今から練習して、まだ今何もわからないだろうけども、3歳4歳になってくるとだんだん見えてくるん で3歳4歳は本当にね、三つ子の魂100万なんでね、その時に与えた環境がその子の人格をとっても影響するみたいなんで、あの温和な家を作っといてあげる。あの彼らは記憶にはないんだけど、そこでかみさんといつも喧嘩してるようなものがあると入っちゃうらしいんだよな。あといかにスキンシップで抱かれてるかとかっていうのをすると、お前が真っ当な人間になっても、ここであんのがお前の変態性は俺よりもはるかに上だから、安心して薄めてごらんと、演じてごらんって。とりあえずお前がすごいなと思ったのは、うちの1年目の新卒に手出せたそれも一応新卒の中で可愛いと言われている子に手出して捕まえたっていう、持ってるねって。で捕まえたんであるならば、俺はあの子の新卒で入った子たちは辞めない限りは俺の責任だと思ってる。すんごいね、上から目線のね、うがった言い方なんだけど、俺の責任だって。本人たちは気がついてないんだけども、俺の影響でその子たちの人生よく悪くなるっていう、すごい影響を与えてしまうっていう、そのプレッシャーが楽しくて新卒いっぱい入れるっていう。でいっぱい入れてもどうせ向こうから出てくれるからと、だから残った後は俺の責任なんだと。10年いてその子たちが幸せな人生にならなかったら、俺がかなり悪かったなと思うしかないわっていう部分においては、お前は奪っていったんだよその子の人生を。俺は軽くなって、お前は一人分抱えてくれたの。俺が抱えてるより幸せにしろよなっていう、こういうプレッシャーがお前にはいいと思うよ。このぐらいの軽いプレッシャー、お前にとって重いのかもしれないけど、俺からすると軽いんだよ。でそのぐらいを抱えることによって、お前が真人間になりやすくなっていくって。でお前はもともと頭が悪いわけじゃない、何かこうまっすぐな線描けないだけその時に俺まっすぐ描くとこうなるんだっつったら、じゃあ今度こう描こうわって言うと、あっまっすぐになったわみたいな、そういう工夫が地頭がいいとできるんだよ。その自分の使い方、自分はこういう個性でがある、でその個性のところをじゃあ逆手に利用して、こうすれば俺はこういくんじゃないのかっていう、俺もいくつかそういうのあるんだ。まあ俺なんかで言うと、できねえだろうって言われるとやりたくなくても、できるよってやりたくなるのよ。と周りにできねえだろうって言わせるようにまず仕向けるの。
そうするとやる気になってくっていう。今回この、人生相談クラウドファンディングで募って釣ってスタートしようと思ったら全然誰も入れてくんねえんだよ。俺そんなにやる気なかったの。なんだけど今やる気満々になったわけ。それでコネって言うんだったら俺が呼んでやるわってこうやって V 撮ってるんだけど、要はお前の話なんか聞きたくねえよってことなんで、なら俺がいかに面白いかお前の役に立つかっていうのをコツコツとこの YouTube で営業していこうと。あれおかしいな、別にやりたくないんだよな、経済的に関係ねえし、何で向きになってるんだって時にクラウドファンディングのせいなんだよっていうのを自分で理解してるんで、本気にやりたくなかった時にはみんなに俺こういうことやったら絶対いけると思うんだって言って、本当にって言ってもらうのをリアクションを得るためにはってやるっていう、この自分の使い方、押すと俺は逃げる、引くと、ね、押すみたいな、そういう自分の個性って分かってきたの。あとはあれだな、子供に愛情を持てるかどうかだな。どう生まれてみて。あ、かわいいっすね。かわいい。自分ちょっと全然、まあ、ちょっと変えれ、ちょっと、そうですね、変えれてない時期がちょっと最近あって、で、ちょっと子供が懐かない大体はすぐ泣くっていう。ダメじゃん。そう、あのね、俺子供が生まれるまで何かあるとロケが明日早いとか言うとこっちのホテル泊まってたんだけど、1時に終わって6時出発だっつっても家に帰るようになったとりあえず子供見たいって、睡眠時間減ったって構わねえって、子供を見ることが一番エネルギーになるっていう。でまだまだ今はその会話もできないからどんどん可愛くなってくる。で今はしか楽しめないっていうのが12、3歳まで続くね。その時その時の楽しみ方があるっていう。会社ができて1年目に子供が生まれたもんで俺が大人になったんだよ。多分あの家庭を持って子供がいなかったら多分 2,3 年で俺この会社は何らかの形で潰したと思ういい意味で守ろうとしたって、あと何かがあっても我慢した、家庭を守るために。よく自分と相談して、まずは子供の命を優先できるかどうかって。であるならば全て子供を優先していくっていう。命を別にお前が殺す必要なくて、お前の時間をどっち優先する、お前が使うお金と子供のために使うお金っていう、そういうのを全部派生していくんだけど、それが持てるといい意味で薄めると思うよっていう。であと演じろって、人間は演じるとだんだんそれが本当になっていくっていう。どっかで居直るんじゃないって、実は俺はなみたいな、積み重ねれば重ねるだけ本物になっていく。で家庭ってそうやって作っていくものかなって。俺は最初ね、家帰るとさ他人がいるんだよって言ってたのだから家帰りたくねえんだって。俺は人がいるとすごい気遣う人間だもんで、家に行った時だけ自分が出せるっていうのにお帰りって言われちゃうっていう、すげえ窮屈だと。それがね、子供ができてね、それに慣れてくると、たまに実家とか帰られると家帰った時に誰もいないととっても寂しくなって早く帰ってこないからになるっていう。あれは演じるとかじゃなくて慣れていくっていう、それが基準になってっちゃう。でお前は忘れられないように演じとかなきゃいけない。で最初にお前が危惧したそれをすることによって、ありゃしない演出家の才能が薄れるんじゃねえかっていうそんなのはお前ついこの間まで疑ってたはずなんだってで一瞬といえども売れっ子監督って言われたって部分で、それで良しとするっていう部分で家庭の方を優先してみる、優先してみたら制作も良くなったっていう、何かを得るとさらに違うものも得れるっていうのが俺の持論なんで、という実験をお前で見てたいね、横でなかった時はごめんねっつって総務の仕事とか与えられたから
しょうがないんだよ、俺がお前住みちゃったんだよ、マイホームパパをっつってそうだったらお前定時に帰れるわっつってそれを喜ぶお前もいるかもしれないよ。やってみないと自分が何が喜ぶか分かんないって。俺なんてお前自分で会社作ってこんぐらいの会社にしたらとっても楽しい人生があるんだろうと思ったら10年前にして辞めさせてくれっていうこんな環境じゃなかったんだから望んだのはっていう、やってみて初めて気がついた。他の人たちは多分ね才能があるのかね我慢してるのか知らないけどもう耐えられなくなっちゃったんだよな。ただそこであんのが演じたわけ、いい社長を。でみんながそれを信じてきたわけ。そこで居直って実は嫌だったんだよっていうのはできないなと。じゃあ後輩たちを育てて部下たちを育てて俺がいなくても大丈夫ですっていうふうに思ってくれれば思わせようと、たら俺優待できるよなと。でその時に絶対俺いなくなったら落ちると思ってたんだよ。で置目屋に天下とかいろいろとこのあと売り上げ伸びるようにっつって全部3年かけて準備しといてあげたのよ。だからそれが俺が抜けた後ガーッと上がったんでみんな平気だと思ったんだけど、その後新規のこと何もできなくてで落ち始めて、でまた俺が助けてきたって形なんだけども、とりあえず嫌になったらちゃんと綺麗に別れる努力をするっていうそれに俺この会社で出ると3年かかったって。で逆に言うと俺がいなくなったら困るっていう時にはどんなに辛くても我慢できるって。じゃあ辛さを倍にしてこいつらが絶対平気だっていうところまで持ってってやるかっていう。で俺はある意味これは残った連中のためにやったんだけど、やったら株価が上がって俺が得しちゃった俺のためじゃないんだよな。俺もう退職金3億もらってことは適齢金ぐらいの気持ちでもう完治しないと思ってたのよ。なんだけどいろいろとよくしておいてあげたら結局株持って俺が一番得なんじゃんっていう、なんか面白いな帰ってくるなっていう、家族を良くしようと思ったら優秀な演出家になるって十分あると思うよって。とりあえずね贅沢な悩み、お前家庭も子供も作れない男だったはずなんで、お前を知ってる10人中10人親も無理って言ったと思うよ。多分1年前の自分も多分無理って言ってました、ね、だろう。それでお前神さんもらったら急にレゴ監督になるっていうアゲマン神さんもらえて、アゲマン神さんは一生大事にしないと別れた瞬間にイコールお前は下がってっからなって。そうでこのお前うちの手の時にその暗い顔してんだよ、ヘラヘラしてるよ。もう振ってみるとで笑うと服来るよ。で制作なんていつまで続くか分かんないんだ。で誰だって売れなくなるんだよ。ならその心配しない方がいいよねって、今できることを目いっぱいやってるといいよねって、その方が多分寿命を伸びるっていう、生き延びるためにこうした方がいいとか考えた瞬間に俺は落ちていくと思うなって。お前売れるために計算したわけじゃないから。来てないっす。そう自分のこと、自分の面白いだろうなっていうことしか。そう、それをどこまで続けられるか、途中で計算し始めちゃうんだみんな。もしくは俺みたいに最初から計算してる人間は強いけどね、自分の好きなものが一本も作ったねえわって。あなた方の天才バージョンの人たちは途中でいろんなことを計算し始めるんじゃなくて、絶えず自分が楽しいと思うことをやり続けるっていう、でそういうことが思いつくような楽しい人生を生きるっていう。でお前が本当に幸せな家庭を持てるなんて思わなかったんで、1分1秒でもそれを享受した方が楽しいと思うよって。でそれがお前を変えてくれるいい方に。そうですね、多分そうしたら自己肯定感高まって、まだちょっと低めなんですけど、家族大切にして自分
になれたら、どの自分に自信を持っていける気がします。自己肯定感ってね、実はそこなのよ。自分が何人幸せにしてるかな。自分が幸せじゃない、自分が人を幸せにしてるっていうことを実感してると自分を肯定できるようになる。だから太宰は死なざるを得ないの。周りの人間不幸にしてたから。あの人はそんなにいいところの生まれで、金も困らず、でああいう作品できてっつって、なんだけど人を幸せしてないもんだから自分が幸せになれないっていう、周りの人間が死んでったりとかしたんでしょ、あの人。お前もそれに近いのもあったんだけど、毎日家帰ると幸せにね生きてるあの神さんと子供を見ると、俺はこうやって人を幸せにできるんだっていうことを毎日自分で確認すると、自己肯定が生まれないと、どんなにいい生活、あの生活をしようと金稼ごうと、不幸な人って不幸だもんね。まあでも本当にお前がね幸せになれたらね、デマンド作った意味があったわって一つのディスチョンになるね。ダメ野郎怖いっつって集めたんでAV なんてね、他が拾ってくんなくてダメな人間が唯一 AV という、まあ、あの声だめ組むようなね、人に蔑まれるような仕事なんだけども、それを本気でやれば人の役に立って自分らも幸せになれるかもしれないっていう、そこで優秀な人間しか取らねえよっつったら、うちの会社意味なくなんだよなっていう。幸せになろうね。幸せになります。あ、でお前はなれるってことが少しモテただろうっていう、はい、思い始めたら思い込ませろっていう、その努力しなって期待してます。ありがとうございます。なんか本当に人生そうなってる。